皆さんこんにちは、 J チャンネルのマスター J です。今回のぶらり味紀行はホテル日光金沢日本料理弁慶をご紹介したいと思います。金沢駅兼六園口より歩いてすぐのところにありますホテル日光金沢、地上130メートルの高さを誇る金沢のランドマークでございます。6階にあります日本料理弁慶は中庭の日本庭園を中心に寿司カウンター、炉端焼きカウンター、テーブル席、個室の構成になっております。そして今回僕が座ったのは窓際の席でございました。はい、お約束でございます。とりあえずビールで乾杯と。お料理は全6品が出てくる秋のリッチランチでございます。ビールを飲みながらしばらく待っておりますと前菜が運ばれてまいりました。小鉢3皿でございます。ではいただきます。最初にいただくのはこちらでございますね、萩豆腐でございます。この黄色い器がですね、もうこの満月をね連想させますよね。はい、もう旬のものですね。もうこういう季節ですね。お味の方なんですが、これは豆腐の上にジュレがかかっておりまして、また何とも言えないほのかな甘みが食欲とそれからお酒を誘いますね。いや大変美味しい一品でございます。ということでまた生ビールを一口ごくりと。これがいいですね。もうキュッといってますね。はい、お次はですね、小松菜と鶏ささみの梅あえという小鉢でございます。これがまた淡白なささみの上に乗った梅肉がですね、絶妙なハーモニーを奏でておりましたね。いや大変美味しい一品でございます。でまたね、梅肉のおかげでねビールが進みますね。ビールを飲み干したので次は日本酒を頼むことにいたしました。この弁慶さん、こちらはですねお料理もさることながら日本酒の種類もすごく多いんですね。そして特に地酒には力を入れてらっしゃいますので、僕のようなねお酒好きでもね十分に楽しめる、そういうお料理屋さんでございます。そしてこれですね、お酒を注文いたしますと最初の一口をね保釈していただきます。はい、そして選んだのが奥能登の白菊というお酒でございます。こちらは若干とろみがあって甘さのあるそういう冷酒でございます。日本酒のお品書きには銘柄の説明書きがなされておりますので大変選びやすいですね。はい、では次はお造りでございます。お造りというかですね、これはどちらかというと海鮮サラダみたいな感じですね。お刺身の上には柚子のおろしポン酢がかかっておりました。そしてこの奥能登の白菊とのマリアージュ、なかなか絶品でございます。非常にねお料理とお酒がマッチしてましたのでね、もう食事が止まらなくてね、テンポよくパクパクと食べておりました。そして、最後の一口いただいて完食でございます。でこうして食べてる間にですね、横の方では次のお料理のスタンバイをしていただいておりました。こちらでございます。牛肉と松茸のすき煮鍋でございます。そして隣には温玉がついておりました。でこの温玉なんですが、お鍋の中に直接入れていただいてもいいですし、またこのようにかき混ぜてですね食材に絡めていただいても良いということですので、僕はですね、絡めていただくことにいたしました。濃厚な卵黄にお上品な甘さの出汁が相まって絶妙なハーモニーを奏でております。お野菜の方なんですが、しめじ、春菊、ネギ、それから糸こんにゃくですね、こちらが入っておりました。でこちら牛肉でございます。この牛肉とですね、それからこの春菊、絶妙な組み合わせですよね。あっという間に完食でございます。そして次に出てまいりましたのが揚げ物でございます。
松の葉とモミジが雰囲気を出しておりますね。でメインはサンマでございます。天つゆにつけていただくことになります。でね、準備をしまして一通り薬味を混ぜ終えたところでなぜか一献でございます。はい、ぐっと飲んでおりますね。はい、美味しいございます。こちらはエリンギでございます。肉厚ですのでね、噛み応えがいいんですよね。で、噛めば噛むほどエリンギの自然の風味が口の中にいっぱいに広がりましてね、絶妙な味わいでございました。そしてこの風味を楽しみながらさらにもう一個いただきます。クイッといっておりますね。次はサンマに秋ナスと湯葉を巻いて揚げた天ぷらでございます。ね、お出汁をちょちょっとつけていただくんですけども、こちらですね、梅肉が挟んでありました。ですからサンマ の独特の香りと梅肉の風味、これが見事に中和してですね、いい風味を、ね、奏でておりました。はい、そして次はインゲンでございます。インゲンもね、豆がね、美味しかったですね。そして最後のこれなんですけども、一見するとですね、あれ、これ加賀レンコンかなって思ったんですけどもね、口の中に入れてみますと、こちら五郎島金時のさつまいもでございました。いや、すごく意外性がありましたね。はい、見た目のね、皮の部分がですね、薄かったので加賀レンコンかなって思って食べたらめちゃくちゃ甘かったということでね。はい、そして、奥の戸の白菊もすべていただきました。揚げ物を食べ終えたちょうどいいタイミングでご飯が出されました。ご飯とお味噌汁、そしてお漬物でございますね。はい、お味噌汁はお麩が浮いておりますね。いい香りでございます。やっぱり和食、ご飯とお味噌汁とお漬物、これは絶対に外せないですよね。はい、で、お味噌汁をいただきまして、次にこちらご飯でございますが、このご飯、はい、石川県産の百万石という銘柄のご飯でございます。この百万石、一粒一粒が大きいので噛み応えがございます。そしてお漬物にも大変よく合います。美味しいですね。はい、またこのご飯の盛り付けの量もね、ちょうど適量でね、大変良かったです。で最後残りのお味噌汁と具をいただいて完食でございます。食べ終わるタイミングですぐに下げに来ていただけるので、テーブルの上が非常に広々と使えましてね、大変ようございます。そしてお茶を飲んでおりますと、本日最後になります6品目デザートがやってまいりました。あとは魚島金時というさつまいも使用いたしましたムースでございます。はい、加賀野菜の一つ五郎島金時のさつまいもを使ったムースでございます。上には金箔がまぶしてありますのでね、見た目も豪華でございます。そしてね、こちらあんこなんですが、これもですね、くどくないすっきりとした甘さでね、中のムースと非常によくマッチしてね、美味しゅうございました。これはあっという間に完食でございます。ごちそうさまでした。はい、ということで今回の動画はここまでとなります。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価お願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。